はい、皆さん、こんにちは。お元気でしょうか。では、早速ね、最後の村、やっていきましょう。ヴィレッジオブサイバー。大型村ですね。ちょっとね、前回と言いますか、これまで通してちょっとね、なんかしっくりした。しっくりしたね、クリアがなかったんで、ちょっとね、大型村だけはビシッとね、解決できていけたらなと。もう、名探偵ばりに、はい、やっていきましょう。いやー、勝ちたいね、スカッと。でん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 。でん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 。うわー、そうでしょ。来い。これ勝ったでしょ。でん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 。なんでなんでもう何回目もう全然クリアできねえ。悔しいなもう。大型村行きます。もう一回。くそ、絶対これでクリアする。もういい。もう運でいいわ。もう最初になんか、かっこいいこと言ってたけど、もう運でいい。はい。二日目。マテウスは悲惨無残な姿でお、いいね。いいね、いいね、いいね、いいね。占い師が出てないから指定投票で進学投票。はい、いきます。これで黒って霊能力者出てきてくれたらまあ助かるのかな。3日目。犠牲者いなかった。これで読書を狙おう。これで黒黒だったらいいんじゃない？これで黒白だった時だよね。あいでででで。4日目。白、人狼。こことここもラインっていうか、ラインっていうのかな、こういうの。繋がってる気がするんだけど。まあ結託してる可能性あるよね。狼で結託してる可能性はあるんですけど。じゃあ霊能者殺してみましょうか、選択を。選択。選択女はどこにいる？トゥルトゥトゥトゥ。あれいない。あれいない。あった。はい。うん。白かな。流れ者が死んだ。霊能者が殺されない。投票。次は少女いきます。スムーズな気がする。6日目。犠牲者めっちゃいないじゃん。ってことは背徳者
で、使用指示で狩人出てもらいましょう。学生。ってことはもう、学生は硬いよね。だから、で、猫も出てもらう。カルメン、召使い。召使い死んだのかな。召使いいるね。合ってるから、して護衛職人、いや学生か。学生を守ってもらおう。もう多分死ぬんじゃないかな。で、青年が正しければ強靭者となんだっけ、強靭者と背徳者の可能性がある。でも学生が本物だから多分青年も多分本当なんだろう。どうする？猫出すか？待てよ。グレランでなんかわかるかな。記録。青年が疑ってるの。青年が疑ってるのは、教師。煙突。職人。煙突職人教師。教師が一番疑われてる。次に煙突で、ダントツ教師だね。教師、煙突、教師。教師一択じゃん。なんで教師そんな怪しいの？教師。で、記憶確認。グレランでわかるかな。教師。進学。指定だもんね。グレランやってないんだっけ？教師行きますか、じゃあ。投票。指定投票。まあ、指定じゃなくてもいいのかな、教師。教師が亡くなった。これで狩人が殺されるはず。おばあちゃんが死ぬ。結果的に合ってる。来たよ。職人。指定投票。職人。指定投票。職人どこだ？職人おった。どこだ？職人。これで、狼3匹目。イェイ。で、あと、狐と狼。狐がな。8日目。ちょっと待てよ。先に神父を殺すか。霊能者を殺さない。でも合ってんだよね、全部。だから霊能者はちょっと信じたいよね。で、もうだいぶ占ってくれたから、もし少女が背徳者だった場合、占った2が怪しい。霊
能者が狐ってことあるかな。なんかでも狼は普通殺すよね。様子を見よう。狼がまだいるから。だからとりあえず少女が占ったの。待てよ。これ猫、でも猫がもしこの4人だったら情報とカルメンと土偶と召使いだったら意味がないよね。だから宝石か店員か青年もね怪しくなってきたね。多分次で学生死ぬから霊能者を殺す。霊能者が生きている意味がわかんないんだよね。狐の可能性が高いよね。でも狐だったら狼を噛むと思う。学生はもう本物でしょ。情報だから多分次噛むのは絶対学生だったら霊能者はもういらないでしょ。霊能者切ります。ちょっと怪しかった霊能者は。でそっちってことは煙突か店員。学生殺さない？召使いを殺す先に。学生もいらないじゃん。怪しすぎる。学生も行こう。普通殺すよね。10日目。いや、いいんじゃないこれ。で、待ってよ。猫が煙突だった場合、そうなんだよ。一人だけ占われてない。でももし占い師が違うんであれば、占い師も臭いな、なんか。どうすればいい？煙突か店員。ここ外したら多分ないんだろうな。もし霊能者が正しければ狼あと1匹。でもここでもし2匹だった場合、霊能者多分青年は正しい気がするんだよね。わかんないけど。だから選択少女教師職人投票履歴全部グレアンやってないっけ。疑い先煙突、やっぱり煙突読んだよね。煙突でいきますか。指定投票煙突。これでまだ猫隠れてるからうまくいけば来
たよ。軽め。よし。これもう、来たね。勝ちでしょ。店員でしょ。ってことは学生はやっぱ正しかったのかな。いきます。これでもう決着でしょ。指定投票。店員。多分、疑い先も全部。なんでってことは、背徳者だったってこと？背徳者じゃない。共振者ってこと？多分店員でしょ。情報が急に怪しくなったな。来い。言ったでしょ。やったー、やったー、ついにクリア。合ってたんだろうか。ちょっとね、わかんなかった。占い師だっけ？占い師がね、死ななすぎて怪しくなった。でもまあ、狩人がね、すごいいい活躍っていうか、守ってくれたから。ってことは、多分占い師本物だったんだろうね。いやー、多分これ本物でしょ？うん。人狼。いやー、嬉しい。あー、もう本物だったんだ。殺されないからすごい怪しく感じたんだけどね。占い師買ってたんだね。わかんないよね。占い師とかなんか知らなかったらあれみたいな。狩人いないのにみたいな。あ、狐だったんだ。あー、人狼だね。村人。あ、でもまあ猫宣言が良かったタイミングじゃない？自分で自分を褒めるって。おーし、村人の勝利。はい、ありがとうございます。結構やったんじゃない？実は何回かクリアしてるんじゃないかな。何回かクリアした気がするんですよね。17回プレイして勝率 17%。すごいね。いやーでも楽しかったですね。全部通してビレッジオブサイはすごい面白くプレイできました。ね、全然ルールとかも最初わかんない。まあ今でもちょっとまああやふやなところはあるんですけど、なんかもう人狼を覚えるにはすごいいいゲームだったんじゃないかなと思います。はい。でもこれでね、ビレッジオブサイバーの実況は終わりたいなと思うんで、次はまたね、違うゲームやっていきたいな。まだ全然決めてないんですけど。でね、また、せっかく人狼を覚えたんで、人狼オンラインとか多分あると思うんで、そっちでね、また実況できたらなと思います。で、多分ね、みんなからしたら何この運で解決してんのみたいなところがあると思うんですけど、はい。でもね、多分会員村からこうどんどんなんか成長したんじゃない？はい、一言ですけども。はい。でもね、無事ね、クリアできたんで、はい、楽しかったです。ありがとうございました、ご視聴。